皆さんこんにちは。ワンナーレビューです。今回タイムコード関係の動画をたくさん作成しました。気になるものありましたらぜひチェックしてみてください。本日は全体編としてそれぞれの項目を簡単にダイジェストでバッとお届けしたいと思います。こちらの方を深く知りたいというものは別に動画用意しているのでぜひそちらの方を確認してみてください。タイムコード、最近よく聞く言葉だと思います。ワイヤレスマイクのパイオニア、ロードのワイヤレスマイクもタイムコードをサポートしてきていますし、アクションカメラ、DJI のアクションカメラ、そして GoPro も最近ヒーロー12が出て、こちらの方も正式にタイムコードのサポートをしてきました。たくさんの人が複数台のカメラを使い分けて撮影するという時代に入ってきていて、タイムコードというのの需要が上がってきていると思います。タイムコードと言っていますが、本当にやりたいのはこれになります。一つのこのシーケンスに全てのカメラの録画情報なりがきれいに並べられています。このような全体をまとめたシーケンス、手動で作るのは大変なのですが、今回裏で見せている通り、撮った撮影データを全て選択してワンクリックでタイムラインを作成して開くとこのように自動的に一つの大きなタイムラインが作成されているというのは本当に便利な機能だと思います。それでは今回の主役であるタイムコードを実現する製品を紹介します。今回利用した製品はワイヤレスタイムコード製品で世界をリードするタイムコードシステム社が開発し、アトモス社から販売されているウルトラシンクシリーズです。こちらの製品、信頼も実績もあり、間違いなくパイオニアのメーカーの製品です。プロの現場でも多く使われているようで、本当にものすごくスペックも高くよく考えられた製品だと思います。日本国内向けには株式会社アスクサマが総合商社として取り扱いを行っており、手厚いサポートを提供されています。少し製品のスペックに触れておきます。まずウルトラシンクブルーです。こちらの方、小さく軽く非常に使いやすい製品となっております。そして特徴であるこのウルトラシンク同士でラジオ波を用いて時間同期をするというのが非常に大きな特徴になっています。こちらのブルーの方はコネクションとして Bluetoothやあとアプリで QR コードで GoPro とタイムコード同期ができるという少しユニークな機能を提供しています。そして最後にバッテリーでの駆動時間ですが20時間とそんなに困ることがないのかなと思います。続いてウルトラシンク1のスペックも少し見ていこうと思います。サイズや重さは本当に小さくて非常に扱いやすいと思います。特徴であるこのラジオ波でのタイム同期も当然対応しており、ここが本当に一番の強みと思います。ブルーとの違いはコネクタでどのようにこのカメラなどと接続するかというところで、こちらの方は有線の対応になっています。そしてこちらがウルトラシンクブルーとウルトラシンク1を使った時の全体のイメージです。考えなければいけないポイント、気にしなければいけないポイントを一つの絵にまとめています。このウルトラシンク同士は本当に同期が取れたタイムコードを提供します。この提供するタイムコードの提供先は当然カメラやフィールドレコーダー、音声装置になります。このタイムコードの同期方法が Bluetooth の方式であったり有線での接続方式によって利用方法が変わっていきます。そしてタイムコードの利用の仕方なんですけども、ジャムシンクというのとリアルタイムに常時シンクするという2つの方法があります。ジャムシンクは撮影する前にタイムコードの同期を取って、その後撮影中はカメラの内部時計などでタイムコードを刻んでいくという方法になります。そしてフルシンクの方はずっとタイムコードの機械ウルトラシンクと通信を取ってタイムコードをそのままずっと撮影中も刻んでいくと、正しく刻んでいくという利用方法になります。これら全て考えなければいけないのはどれぐらい時間が正確に同期されているかだと思います。少し絵の見方を変えます。ウルトラシンクブルーとウルトラシンク1に分けて、シンクブルーの方は Bluetooth での同期となります。まず一番上のこの Zoom の F2BT のフィールドレコーダー、こちらの方はウルトラシンクブルーとこの F2BT の組み合わせでしかタイムコード利用できないのですが、もうこの製品
密に連携していてタイムコードのズレというのはほとんど発生しないような形になっています。でこちらの方 Bluetooth でずっと録音中もフルシンクした状態となるので、録画してそのままタイムコードが非常に正確に刻まれ続けるということになります。そして2つ目ですが、こちらの方、アトモス社のアプリを用いて、アプリの QR コードで GoPro とタイムコード同期をジャムシンクするという方法があります。こちらの方、考えなければいけないのは、まずジャムシンクした時のこのズレ、時間にズレが生じないか。そしてジャムシンクなので、シンク後、撮影して長時間経った後にどれぐらいタイムコードがずれてくるのかというのが非常に気になるところです。こちらの方 GoPro の機種によっても検証結果変わってきましたし、新しく出てきた機種ほどやはり誤差が少なくなっているのかなと思いました。ただ非常に便利で手軽にタイムコード同期が利用できるので、この方式は個人的にはすごく気に入っています。続いて、ウルトラシンク1の方に移っていきます。こちらの方、まず有線でカメラにつないでフルシンクするという方法が最もスタンダードな使い方だと思います。こちらの方、ケーブルも本当に各種用意されていて、どんなカメラにも対応できるような状態になっています。そして、この時間の同期ですけども、非常に正確で長時間経った後も本当に1フレームのズレもうほとんどないような状態で、本当にさすがにプロ向けといった感じで一番時間を正確に刻めるパターンケースなのかなと思います。一方でここで 3.5mm の音声ジャック、マイクジャックを通してなのでジャムシンクする方法があります。ジャムシンクした際に当然ジャムシンクした瞬間のこのタイムコードの正確さというのもありますし、あとジャムシンクした後の長時間使った後どれぐらいタイムコードがずれていくかというのはカメラの個体差が出てくるので、ここら辺は使うカメラで少し検証してみて、本当にジャムシンクでそのまま運用に耐えうるかというのは確認する必要があるのかなと思いました。はい、今回の動画いかがだったでしょうか。本当にタイムコード奥が深いなと思います。ただ分かってしまえば結構単純かなとも思いました。で、やはりもう最後に編集時間を減らす、ワンクリックで綺麗に整列させる。で、あとはカットしていって少し編集するというので、ワークフローがものすごく楽になります。私の場合も本当に1本につき何時間も節約できるので、そこを時給換算だとかそういうのをすると、このタイムコードの機械っていうのは高いですけども、投資するというか、買って価値はあるのかなと思います。結構大変な作業、本当に作業なので、なかなか楽しめる作業でもないので、このタイムコードというのはすごくおすすめな製品かなと思います。で、今回概要だけささっと紹介しましたが、これ以外にも一個一個の項目を詳しく紹介したビデオ、今回準備していますので、よろしかったらそちらの方もチェックしてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。